顔怖いよ、やめて、怖いよ。スタートですよ。ということはもう皆さん分かってらっしゃいますよね。賢いですね。はい、その通りでございます。弟、今日はね、思いっきりとやっつけていきたいと思います。皆さんもう昨日もやられましたよ僕。はい、もう早速ね、今日はね、もう止まらずにね、仕返しをやっていきたいと思います。ということでね、本日はですね、いつも通りここでね、この後ね、撮影があるんですけれども、弟はもう間もなくね、撮影をしに M&A ハウスにやってきます。しかしあいつはマンションに入ることができないんですよ。なぜなら昨日あいつ撮影の後、合鍵をこのお家に忘れていたからですよ。手札の主人がやべえ、本当の子に紹介してたことが先に行ったと。どうするの、よいしょ。僕の手にかかっておりますよ皆様。あいつは入りたくても入れない、撮影がしたくても撮影できない。この後もね、たっぷりと撮影が残ってるんですけども、撮影できませんね。だって合鍵忘れたからお家に入れない。ピンポン押してもお兄ちゃんが開けてくれない。あら、どうしよう、来ただけ無駄になった。はい、じゃあね、バイバイって帰ることになるんですよ。全部仕返しのためですよ。何度も言うけど、みんな、僕は悪くないよ、僕は悪くないよ、こんなサイコパスだったけど僕は悪くないよ。もう一回言うよ、僕は悪くない。あいつが僕のことをね、弟のくせに、僕より2年2ヶ月もね、後から生まれてきてくせに、僕をいじめる、あいつが悪いんですよ。皆様ごめんなさいね、本当に不愉快に思われた方申し訳ございませんでした。ということで本日はね、もう間もなく弟が来るんで、一緒にみんなであいつをやっつけていきます。ショータイム。ちなみに僕らのマンションはですね、僕がこの解除ボタンを押さない限りエレベーターのボタンすら押せないんですよ。誰かの後ろからついていけばいいやみたいな感じで思ってもいけないんですよ。たとえ僕と同じ階の人がいればついていけますけれども、同じ階の人なんてそこそこいないじゃないですか。もう1時間2時間くらい待ったら多分来ないんで、だからあいつは誰かの後ろからついていこうと思ってもいけないんですよ。僕がこのボタンを押さないでエレベーターすら押せないので、あら困ったね。ドンミンビンしたおー。もう間もなく来ます。本当に調子乗ってるから、そろそろねストップさせないといけないんですよ。撮影来ても僕が開けなければ、あ、俺の日頃の態度が悪いからお兄ちゃんは怒って俺のこと言えなかったんだなと思うはずなんですよね。これで思わなかったらこいつは本当にもうちょっと問題児ですね。まあ僕の弟はね、結構賢いんで、さすがに分かるでしょ、こんなに耳引っ張ったらな。タイミングエグすぎ。一旦普通に通話しましょうか。解除ボタンは押しませんよ、まだまだよ、一生入れませんので。おい、ごめんごめん、合鍵忘れた。え、鍵忘れた、開けて。オッケー、お前どこにいんの、そこどこ、エントランスじゃないじゃん。駐車場。駐車場にいんの。オッケー、鍵は、だから昨日忘れたんだって。どこに忘れたの。ないよ、ここ家に忘れた。ないって。いや、あるって、ソファに。ソファにある。開けて、とりあえず。あ、分かった、とりあえず気をつけて。ああ、はい、終了終了でございます。開けるわけねえだろうが。なあ、お兄ちゃんを舐めてる。はい、開けるって言って開けるわけねえだろ。もちろん終了ですよねえ。もう一回来るか。また来た。はい、はい、じゃねえ、開いてねえよ。いや、開けたって。いや、開いてないって。いや、開いてんじゃん、お前の見間違い。開いたって。いや、俺押したよ、ほら、もう一回押すよ、行くよ、ちゃんと入れ。はい、押した。終了。いやー、気持ちいいね、この終了ボタン。いや、なかなか押さないからね、この終了ボタンって。何この顔、めっちゃドアップなんだけど、これやばいんだけど。ね、何今髪の毛セッティングしてんの、この後の撮影に向けて。何邪魔。ふざけてんのお前。ふざけてない、早く開けたから、忙しいの。じゃあね、開けろよ。あ、じゃあね、開けたって。じゃあドアの故障、ちょっとそこに番号あるからかけといて、あの電話しといて、あの防災センターに。はい、来いよ、じゃあ俺の迎えに。お前なんで俺がわざわざね、自分の足をね、あの動かしてお前のとこまで行かないといけないんだよ。お前は俺より2年2ヶ月も後から生まれたね、生意気な弟なんで、うざけるな。何様だてめえは。なあ、殿様か。普通に解除ボタン押してくんねえ。解除ボタン押してる、ほら。ああ、This is Emre。 まあ、また来た。ちょっと髪の毛セッティングしてる今ね、あの設定なんで、ちょっと疲れた感じで。何？ちょっと今髪の毛作ってんだって、お前何やってんの？おい、てめえ、お兄ちゃんに暴言吐いてんじゃねえよ、後から生まれたくせに。お前押してるんだって、ほら。ああ、
イネス、しつこい。しつこいんだって、しつこいんだって、しつこいんだって、てめえ。何十回も何百回も押してるんだって、もうほら、連打してる。押してる。開いた、ほら、開いてんじゃん。お前が見えてねえだけで。アップ。お、来た。めんどくせえなぁ。エレス、もう疲れた。本当に無理。エレス、やめてくんね。本当に開けてんだって。そもそもお前が鍵を忘れたのがいけないし、ねえ、Ben niye gelip alıyorum oğlum ben seni? Oğlum anahtarı unutan sensin. Hadi unuttun diyelim ben yine de sana iyilik yaptım açtım. Açılmıyorsa bana ne oğlum kapı bozuk demek ki. Kao kuvayi yo yamete. Kuvayi. Ama sakin ol. Konato dandana koy. Omay dasenay var omay. Papan darın diyor ki o. Ne papa? Ne papa? Ne... ne papa? Diye yiyorum da ya. De omay gav. Dosta diye yiyorum da ya. Omay dasen no ka sonna. Ne怖いよ。何やってんの。今ね、髪の毛作ってるから、とりあえずもう一回開けるから、これで開かなかったらちょっとあのね、あの防災センターだからバスよりバスって。最高最高。もうこりろよあいつ、もうこりろよ。今エメル君は弟エネス君へ教育しております。え、ちょっと待てよ、こぼしたんだけど。ちょっと待て。え？あ、待って待って待って、お前どうやって来たの？カペアチョウズ。どうやって来たのここまで？カペアチョウズ。どうやって来たの？今から行こうと思ったのに。カペアチョウズ。あと30分したら行こうと思ったのに。カペア。エネス、エネス、yarım saat sonra gelecektim. Lan niye geldin? Nasıl geldin ki? なんで？え、実はさ、実はエネス今あの撮影してんだよね。カペア。撮影。Hayır, şu an seni çekiyorum. Tamam, gel. Akero hep ya. Sadece işte nara akero. Ne madde? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Tut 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 とりあえずお前かばっても、とりあえずお前ボッコボコにするから、とりあえず動画切れ、切ってやるよお前。切ったよ。はい、どうぞ。これ切れ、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 切ってない。切れてないんだよ。なんかね、手が滑っちゃって。バカ野郎、お前のことボコボコしようだ。バカじゃねえかよ、お前。お前、俺より2年2ヶ月も後から生まれたくせにお兄ちゃんをボコボコにしてる。お前、恥ずかしいな、お前。席にどうやって見せんだよ、お前。お前、お前の方が恥ずかしいよ。弟にボコボコにされてんだぞ、お前。お前、別に言いこくれるから。お前、これどうすんだよ、お前。無理やりやったって意味ねえや。お前、お前、これ。全部お前がオートロックを解除しなかったから、解除のせいだよ。でも今までお前が悪いことしてきたから僕がこういうドッキリしたんだろ。だから全てお前のせいなんだ。だからこれ初めてのエネスエンジョイにしようよ。え、エネスエンジョイ？これ何エンジョイ？お前これエネスエンジョイだね。エネスエンジョイだよ。